はい、の幸いでございます。ではゼロ、月闇の仮面、引き続きやっていきましょう。まあやってみたらそんなに難しくなかったですね。多分これをこう動かして、完成。すべての木片が正しい位置に収まった。箱の鍵が開いたようだ。昨夜の日記3。穏やかな音。この私の音を最後に聞いたのはいつだったろうか。人の魂は音の塊。でもたくさんの音が響き合って私が聞こえない。終わりの日近い。私にはわかる。一瞬でも私の音が戻ってよかった。父さん、よう、あやこ、さようなら。何なんだろう。とっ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 と。見つめる黒衣の少女。ん？おお。思い出して。飛び降りる患者。何これ。これ調べていいの？押した押した自殺した女性の遺書。飛び降りた人がいた場所に遺書が置いてある。あなた申し訳ありません。私は先出します。私の体のせいで得体の知れぬものに、疲れやすい体のせいで随分と迷惑をかけてきました。取り付いた何かが暴れ皆を傷つけても、その時意識を失っていた私には何が起きたのか、何をしてしまったのか自覚すらありません。私にはそれが苦痛でなりませんでした。それでもあなたがいたから私はこの苦痛に耐えてこれました。でも月遊病を患ってから唯一の救いであるはずのあなたとの思い出が揺らいでいます。私にはもう記憶に蓄積された苦痛に耐える術がありません。もしこの病でこの苦痛の記憶だけ消すことができたら、どれほど救われることでしょうか。心残りは昨夜。あの子は私に似ています。私と同じ苦しみを味わうと思うと胸が痛みます。シゲトさん、あの子だけは守ってあげてください。月が明るくなってきました。シゲトさん、昨夜、よう、本当にごめんなさい。私は月明かりが導くままこの身を捧げます。何なんだろう。
装備機能ささやき？ これ何？特殊な霊波を音により知ることができます。おお、赤い霊力のかけら5個。でもこれ装備できないんじゃないかも。ないもんね。ちなみにここは 屋上？あ、屋上か。倉庫か。もしかしてほおずき人形？いらっしゃいましたね。あ、あれを装備してると、ほおずき人形が反応するんだ。便利便利。洗濯室。なんかある。あ、いた。
まあ大丈夫だね。ここは？第二病室。いきなり見つけた。患者の手記。昨日のことです。大量の黒い虫が体の中をゆっくりと這い回る苦しさにあえいでいると、ふと月が見えました。暗闇に光が差す嬉しさに手を伸ばしたところで気がつきました。私は屋上にいて手すりを乗り越える寸前だったのです。あと一歩踏み出せば死んでいた。そのことが分かっても不思議と恐怖心はありませんでした。満月の夜には何もかもが許される気がします。たとえ愛する人を殺めても、自分が死を選んでも、すべてが月の光の下で許され、次の日には何事もない、そんな気がします。だから満月の夜には外に出たくありません。次に出れば間違いなく月に惹かれます。海に映った月に入りたくなる。屋上から見える月に手を伸ばし掴みたくなる。私が知るだけで3人の患者が満月の晩に屋上から身を投げました。私も彼らの後を追うことになるのでしょうか。ここは談話室。屋の前に立つ男。ここに入れ、どういうこと？ここ何？第一病室。出せなかった手紙の断片。この島には麻生邦彦博士という明治の科学者がやってきたという記録がある。異界との交信のために様々な発明をしたらしいが、効果のほどは怪しいものだ。現在では麻生邦彦の発明は疑似科学として全く認められていない。麻生氏の文献を紐解くと、この島の仮面についての記述も多い。仮面についての考察は、
断片的だし突飛なところもあるが大胆で興味深い。麻生氏の考察によると、この島の仮面は被った者の精神に影響を与えるために作られたというのだ。例えば笑った男の顔を見ると楽しくなる。人間は見たものに同化する性質がある。麻生氏は感情が映るという表現を使っている。この島の仮面はその精妙な技によって見た人間の感情をコントロールするためのものなのではないかというのだ。月が内面を表すと同様、面も一つの精神状態を表しているということだろう。麻生氏は笛も吹いたことのない少女が仮面をかぶった途端笛を吹き始めたのを見た。仮面は頭の無意識の特定の部分を刺激するのか、もしくは何らかの記録媒体のような役割もあるのではないかとしている。仮面が記憶媒体という話は刺激的だ。麻生氏はさらに考察を進め、仮面によって体験を共有している。今でいう無線のようなものか、などと書いている。体験共有の究極は死の体験の共有である、というところまで来ると、さすがについていけないが、十分に楽しめた。麻生氏はこの島の仮面の塗料や技術を使って遮影機の部品作り、とりわけフィルムを作るヒントを得たとしている。遮影機は麻生記念室に置いてあるが、本当に文献にあるような力があるのなら、ぜひ見てみたいものだ。これ出るでしょ。何これ。あっ、まっ、出た。ちょっと待って。岬を招く院長。あれ？いる。音がする。
階段を降りる院長。なんか、あ、やっぱこれなんか反応があったね、さっき。ちょっと院長、あっ言えちゃった。え、こっち？あれ？え、開くやん。ん？何これ？ここら辺？
あ、今あった。ここだ。え？屋上から落ちた女。いた。びっくりした。奥へ歩く院長。こっちに来いと。いやー、もうここ入ったら戦闘でしょ？ちょっと探索しよう。やった。お、10個。これ強化できるんちゃうか。26。どうすかな。
貯めるかな。あれ、これなんかどっか覗き窓かなんかあれなかったっけ？釣られた女。何これ。さあ、入っていきますか。え、何これ？窓から覗く目。
なんだ？開けちゃった。カルテ麻生美咲に麻生美咲7歳3105室上さり月月曜病はある程度改善の兆しが現れてきたものの、患者の霊媒体質との合併により想定以上に治療が困難である。月曜病の中でも深刻な症例であり、前例特別隔離室の患者を見る限り悪化を食い止める効果的手段は見つかっていない。治療方針の明確化が急務である。90式フィルム、90式か。おお、これ買えるのかな。開けたから何も考えなくていいんだよ。何も。
やっぱだんだん強くなってきたね。カルテ、麻生美咲さん。麻生美咲7歳、310号室、カミサリ月。機雷号の中断から1週間が経過した。外的な刺激をなるべく与えず、月晴れの井戸かな、月影の井戸かな、で月の光を浴びせた結果、奏たちの容態は安定してきた。ただしこれは極めて不安定な状態で、薄い皮一枚でつながっているようなものだ。何か小さなきっかけで容態は急変する。精神崩壊によるショック死、最悪の場合は咲くこともあるだろう。きっかけが何かはわからない。音、匂い、言葉、月の満ち欠け、まだわからない点も多い。しかし、キライ号以前のこと、そしてキライ号のことを思い出すことは、そのきっかけになってしまう可能性が高い。追記、観察途中に私の方に手を当てて、撫でるような動作を繰り返すことがある。完全に記憶が消去されているわけではないようだ。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。強化レンズゼロ。これ強いやつじゃん。あ、そっか、装備してないんだね。奥へ進む少女。やめてくれ。ん？何かわかるかもしれない。おっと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 。
っぱいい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 っぱい。死んだ。あ、無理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 。ちょっとさ、月映えの井戸演技。うん、なんかよくわからん。そうだ、あの日。何も考えなくていい。何も。ここに連れてこられたんだ。大切な何かを置いてきた。
探さないと。大切な大切な人、戻らないと。あそこへ行けば思い出せる。きっと行ってはいけない。行ってはダメ。待ってる。いや、っていうかね、死にそうなんですけど。はい、というわけでね、ちょっと美咲の体力がね、回復できるかどうかわからないんですけど、やってみます。じゃあ今回はね、これ一旦終了します。ご視聴ありがとうございました。野坂岩でした。